祝われるの恥ずかしくて、これは恥ずかしくないってすごいな。なんかそれはもうツボがあるんだよ。俺昔からそうなの。なんか誕生日祝われるのすっごい恥ずかしいの。なんか輪の中心になってみんなが周り囲んでおめでとうみたいなのってもうほんと恥ずかしいんだよ。できないの。くしゃみしていい？